言っただろう、この小さな戦車じゃ勝てないんだよ。君たちが教えてくれた攻略法なんて全然通用しないよ。後進法を選ぶのか、役に立たないよ。後ろにはモンスターが大勢いて、後進法は水平方向しか攻撃できないから全然間に合わないんだ。それも役に立たないよ。火炎砲はダメージは高いけど敵を一直線にしか攻撃できないし、クールダウンも長いし、後進砲の方がいいよ。友達が武器をアップグレードするように言ったけど、こんなのも勝てなくて、アップグレードさせる経験値なんてないよ。君たちが言うことは一切効果がないよ。信じないなら自分でチャレンジしてみな。